武田外に9番の田中誠、さあバックストレッチ、まだ誘導員の後ろ3番の長澤が後ろの様子を見ています。残り600の鐘、結局下げたのは8番の武田、6番手に抜け出しました。さあ9番の田中誠が3番手、一気に仕掛ける8番の武田、さあ武田が仕掛けていくが、3番の長澤もペースを上げている。残りが1周、さあ3番長澤がこのまま先行していきます。8番の武田が現在中段で、アイデールが少し苦しくなった。さあ3番手から9番の田中誠がまくっていく。2番手、さあ内藤のブロックをかいくぐって3番の長澤に並んでくる。9番の田中が先頭、2番手少しさばかれた。4コーナーから直線、9番田中誠が先頭、外からは1番7も突っ込んでくるが、1番の牧です。